ようこそ。ようこそ。ようこそ。見せてやるぞ、オガフウーケン。こいつやるじゃないか。やるな。だが勝負はこれからだ。あと一息だったのに。ヤムちゃん、敵は取るからな。すごい攻撃だ。なんて様だ。強い。いや、俺がまだ未熟だということか。かっこ悪いな。世話焼かせようって。容赦はせんぞ。だって父さんの修行を受けたんだ。簡単には負けないぞ。よし、いいぞ。貴様の中に眠っている力を見せてみろ。ごめんなさい、ピッコロさん。ご飯。貴様、覚悟はできているんだろうな。
こにこんな力を隠していた。やりもだが勝負はこれからだ。戦ってとこは悪いな。決着つけさせてもらうぜ。オラも地球育ちのサイヤ人だ。同じサイヤ人同士、遠慮はいらねえかんな。修行してもっと強くなれ。オラももっと強くなる。おめえなかなかやるな。今のは聞いたぞ。こんな時だってのに楽しくて仕方ねえぞ。とびっきりの大ピンチだってのにな。ようこそ。
少しは役に立ってくれよ。兄に逆らうというのか。かかろっとよ。ほら、地球で育った孫悟空だ。なんだ、貴様。この俺に用でもあるのか。えらく威勢がいい。やるな。だが、勝負はこれからだ。想像以上だぜ。ただのものじゃない。おめえやるかもか。俺はもう負けてらんねえ。なんだ今の戦闘力は。めぐったな。ここまで強いなんて思ってなかったぞ。修行が足りなかったみてぇだ。お父さんをいじめるな。うえちゃんととどめを刺しておけよ。何を苦戦している。手こずりやがって。
ようこそ。こっそり手に入れとっておきの秘策があるのさ。いいかだろうが関係ない。サイヤ人本来の凶暴な性格に戻してやるよ。おいお前ら、雑魚ばかりに放ってるぞ。ベジータの野郎に踏み潰されちゃう。おのれ、騒がしいと思ったら猿が暴れてやがるぜ。サイヤ人がまだいたとはな。まあいい、ぶっ殺してやる。まったく見苦しいもん。皆まとめて不当思いに片付けた。てめえ、ただものじゃなさそうだな。おのれ、どれだけの戦闘力があるんだ。これともあろうものがドジっちまったぜ。ドドリア、まだ倒れるんじゃない。Let's go!
強さだとは思わなかったぞ。バカくなる。バカめ。まあ、私に傷を。すごいをしても許さんぞ。ただものではないよ。私に勝てると思うな。やるじゃない。その異性に命乞いをするんだ。
で追われるか。ここまでだ。ようこそ。いらっしゃいませ。いいもの入って。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
いらっしゃいませ。いいもの入って。
いらっしゃいませ。ようこそ。ナメック星人の皆様、こんにちは。早速ですが、ドラゴンボールを渡してください。敵がドラゴンボールを狙っています。お願いします、どうか守ってください。すまない、私の力だけでは守れない。力を貸してくれ。私の言うことに従っていただけないのですか。殺しますよ。ドラゴンボールを渡すぐらいなら死を選ぶというわけです。絶対奴らの手には渡さない。
ことです。次もこの調子でお願いします。よっ、
よろしくな。いらっしゃいませ。
ようこそ。いらっしゃいませ。ようこそ。
こそ。よこんにちは。よっ。
よ。うむ。よ。
なんじゃ？新たな歴史改変の反応があったのがそのナッパとベジータ、二人のサイヤ人が地球に来た時の歴史よ。今度はサイヤ人が2人、大変じゃのう地球も。ラディッツの時といい、最近歴史改変が続くのを気をつけるんじゃぞ。誰だっていい。悟空が帰ってくるまで、あいつを食い止めるぞ。震えて動けないか。仕方ないか。初めての実戦はこれじゃない。そんなガキのことはもう放っとけ。出てきて相手を抑える。抑えるだと？遊んでやっているだけだ、バカ。じっくり一匹ずつ潰してやる。なんと、なんていう悪いドラをしとるんじゃ。もう一度、この恥ずかしい日は。やつしかない。孫悟空だ。でも、なんだかおかしくないか。僕から近づいてくる気配がないぞ。悟空のそばにいる。この邪悪な気は何者かが僕を足止めしているようじゃな。このままでは全員やられてしまうぞ。仕方ない、強みで悟空のところに向かうんだ。Thank you.
るな。邪魔すんじゃねえ。誰なんじゃこいつは。こんな奴がここにいるはずがないぞ。いかにこのサイヤ人のようにゃな。でも俺に敵にそっくりじゃないか。俺の名はタールス。お前の戦いぶりはたっぷり見せてもらったぞ。なあお前、俺と一緒に来る気はないか。宇宙を気ままにさすらって好きな星をぶっ壊す。うまいね、うまい酒だ。楽しい生活はないぜ。俺たちは生き残ったサイヤ人のわずかな仲間。仲良くしようよ。俺にとってはいかも。やつの気は邪悪そのものだ。そのつもりだね。かわしで、どういうわけだか、オラにそっくりだ。俺とカカロットが似てんのも見るよ。俺たち使い捨ての架空戦士は大事だしない。俺はただの下級戦士で終わりはしない。全てを俺にひざまずかせてみせる。聞こえますか？今そちらに俺のパートナーが向かっています。ターレスは侮れない相手ですから、力を合わせて倒す。まあ今回はこんなところか。追ってください。あいつは、いやのんびり考えてる暇ねえ。早くご飯たちのとこに行かねえ。おめえが何もんか知らねえけど、ありがとな。助かったぞ。さっき向こうででかい木がまた一つ消えた。急がねえと。おめえも来てくれっか。クリリンもゴハも離れてくれ。あとオーラたちに任せろ。わかった。ゴハ、俺たちは行くぞ。お父さん、ついに現れたな。わざわざ何しに来やがった、カカロット。まさかこの俺たちを倒すためなどというくだらん条件を言ったんじゃない。これ許すな。やむちゃん、チャコツ、カカロット、どんどん上がっている。お前はそいつをとっとと倒せ。
逆転だぜ。これで貴様らはもう終わりだ。
バカめ。なんだなんだなんだ。
逃がしてたまるか。なんで止めるんだよ。クリリ、いいんだこれで。ええ、この次はオラが、オラが一人で倒してみせる。ありがとな。ご苦労じゃったな。歴史は無事元の流れに戻っ、こっちでも調べてみたが、歴史を荒らしとる奴らはどっちもとんでもない悪人じゃぞ。ターレスはサイヤ人の生き残りの一人、宇宙を暴れ回るならず者クラッシャー軍団のボスじゃ。スラックも数々の星を支配下に収めていた魔族の軍団の親玉じゃな。二人とも他の歴史で悟空君に倒されているわ。おそらくその復讐をしようとしているのよ。トランクスたちが二人を追っているが、まだ足取りはつかめておらんようじゃ。何か対策を考えなければの。そうね、その通りね。でも私用事があるからこの辺で失礼するわね。こりゃ、わしの話を聞いとったんか。話し合いをせんといかんじゃろ。何よもう、私だって忙しいのよ。時々がそろそろ卵を産みそうなのよ。だからあの子のお世話をしないといけないの。ほう、そうじゃったのか。それはめでたいの。時々は時間の流れを司る神聖な鳥、卵の中には新しい宇宙の時間が詰まっとるんじゃ。簡単に言っちゃうと、時々の卵には時間を生み出すエネルギーがあるの。あの子を守り育てて健康な卵を産ませることは時の海王神のお仕事の一つなのよ。ほほほ、生きとる間に新たな歴史の始まりを見ることができるとはのう。そういうことで私は行くわね。あ、じゃからあやつらの対抗さ。そんなの、また邪魔してきたらぶっ倒すしかないでしょ。いや、まあそうかもしれんが、やれやれ、今後も力押しになりそうじゃの。お前さんも大変じゃな。ま、頑張れよ。
ようこそ。 Thank you.
はあ、俺が相手するまでもなかった悪いな、体がうずうずしまってよ。のこのこやってきやがってよ。そんなに死にてえのか。え？
したぞ。戦闘民族サイヤ人がやられちまうとはな。俺たちの他にサイヤ人の生き残りがいたのか。やはりこの星の奴らは生きていたか。カカロットのやつめ、麦レッカー貴様、許さん、許さんぞ。のこのこやってきやがって、そんなに死にてえのか。え、へっへっへ、せいぜい楽しませてくれ。
ってくれるじゃねえか。俺の恐ろしさがまだ分かっちゃいねえようだな。腕がしびれちゃった。くだらねえことしやがって。戦闘民族サイヤ人がやられちまうとはな。
俺たちの他にサイヤ人の生き残りがいたのか。やはりこの星の奴らは生きていたか。カカロットの奴め。この俺がここまで。せいぜい楽しませてくれ。むぎれか。やってくれるじゃねえか。俺の恐ろしさがまだ分かっちゃいねえようだな。そう来なくっちゃな。どこの子やってきやがってよ。そんなに死にてえのか。え、頭に来たぞ。ちくしょう。
サイヤ人の血が騒ぐぞ。やはりこの星の奴らは生きていたんだ。カカロットの奴め。少し攻撃が当たったくらいで調子に乗るな。貴様、許さんぞ、許さんぞ。兄に逆らうというのか、カカロットよ。ほら、地球で育った孫悟空だ。なんだその面は、気に入らねえな。へっへっへ、せいぜい楽しませてな。むぎれがげやってくれるじゃねえか。俺の恐ろしさがまだ分かっちゃいねえようだな。腕がしびれちまったぜ。戦闘民族サイヤ人がやられちまうとはな。見せてやろう、スーパーエリートサイヤ人の圧倒的パワーを。こずらしやがって頭にくるぜ。くそったれ、このまま終わると思うなよ。そんなバカな、ちくしょう。なんだ今の戦闘力は。俺は全世界で一番強いんだぞ。貴様、カカロットなのか。もうあの時のようにはいかねえぞ。この俺が やられるとは。この俺がうざらな。戦闘民族サイヤ人がやられちまうとはな。
ようこそ。よし、ここらでお遊びはいい加減にしろってとこを見せてやる。さあ、来やがれ。こいつ、やるじゃないか。想像以上にできる。くそ、俺はこの戦いについていけないのか。なんてことだ。ヤムチャさん。ではそろそろお前たちの望み通りお遊びは終わる。ベジータ、俺にやらせてくれ。一瞬で片付けてくれ。好きにするがいい。まだまだやれる。どいつから片付けてやるかな。せいぜい楽しませて。これがサイヤ人か。まさかこれほどとはな。だが勝負を諦めたわけじゃない。おうおう、楽しんでるようじゃねえか。地球をやめるなよ。少しは骨のあるやつのようだ。いくらナメック星人だってよ、一匹やそこらじゃハエみたいなもんだぜ。ハエみたいなもんかどうか試してみやがれ。やるな。だが勝負はこれからだ。想像以上だぜ。にげろ、ごはん。お前もサイヤ人の血を引いているんだ。少しはこの俺を楽しませてくれるんだろうな。泣けるもんか。
ナーク、オラが仇を取っからな。てめえなんかこのナッパ様に勝てるわけがない。ついに現れたな。許さんぞ貴様ら。手抜いて勝てる相手じゃなさそうだな。ねえな、体ぶっ壊れても死ぬよ。かいやく海王拳を三兵衛まで上げるしかねえ。体持ってくれよ。三兵衛海王拳だ。
俺がいつまでも坊ちゃんのおごりに甘んじていると思うのか。お前を倒して俺様がサイヤ人の王子になってやる。ナッパ、バカだバカだとは思っていたが、そこまでだったとは思っていたが、いいか、サイヤ人の王子はこの俺だ。貴様ごときが俺に逆らうなら戦いたい。俺が相手するまでもなかったか。やってくれるじゃねえか。お楽しみはこれからだぞ。なんだ今の戦闘力は。俺もベジータに思う。脅かしやがって気に入らねえ。気に入らねえぜ。ちゃちゃそんな戦いに興味はねえが、ベジータ王子よりはあの単細胞の方が。くそ。よしゃあな、こいつに命までかけてやる義理はないんだ。Thank you.
け、くだらねえことしやがって。戦闘民族サイヤ人がやられちまうとはな。にぶっ潰してやるぜ。おらよ、虫からか、捕まっちまえ。ようこそ。
サイヤ人の戦士太郎君で、こんな星の奴らにやられたのか。俺たちはあいつのようにいやるじゃねえか。やるじゃねえか。てめえ強そうだな。どっちが強いか確かめてみるかよ。ただものじゃねえか。のこのこやってきやがってよ。そんなに死にてえのか。え、やってくれるじゃねえか。俺の恐ろしさがまだ分かっちゃいねえようだな。てめえ頭に来たぞ。戦闘民族サイヤ人がやられちまうとはな。超エリートサイヤ人の圧倒的パワーを見せてやる。どうなってやがる。手こずらしやがって頭にくるぜ。俺がこのベジータ様が押されているだと？あいつらをいとも簡単に。
体何者だ。ピッコロさん、わあ、来るぞ。ピッコロさん、ここは僕に任せてください。マイキーやがって、いいから俺から離れるな。危なかった。やっぱり強い。負けないぞ。こいつどこにこんな力を隠していた。お父さん。そう来なくてはな。面白くないぜ。Thank you.